みんな、バクムテイだよ。今日はシンガポール動物園をご紹介するよ。まずはトーストボックスというお店に朝ごはんを食べに行くよ。それではレッツゴー。ここからバクマテイの仲間の動物たちを紹介していくよ。全部紹介しちゃうとすごく長くなっちゃうから、今日は半分だけ紹介するよ。それではレッツゴー。
見てくれてありがとう。もしよかったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくね。それじゃあバイバイ。